は埼玉県出身第75期航空学生大将後藤元秀。そしてドライブメジャーは和歌山県出身一等海士西鳥海。大将を務めさせていただきますのは富山県出身海士長小高智樹です。それではファンシードリル隊による一等足揃った演技演奏をご覧ください。徳島航空基地祭の開催を記念し、捧げ付けの敬礼を行います。捧げ雑立て雑
次に披露します技はリズム2です。スピード、テクニックが求められる高難易度の技をご覧ください。徳島航空基地祭の開催を記念し、捧げつくの敬礼を行います。